い気になってしまう。ペコラのことをどう思ってる？マリンのことをどう思っているだって。こちら。おいおい、いっぱい書いてある。こんな細かく書いてくれると思わなかった。一文だと思ってた、正直。マリンが一文だったらどうすんだよ。ちょっと心配してる。でも私マリン選手推しですからね。ほんと推し？そんな推しのマリンのことをこう思ってます。いっぱい書いてある。やったマリン今喜んでます。マリン相当喜んでます。気持ちよくなってます。ちょっと待って、ごめんだけどこれさ、なってみたいホロメ、これマリンです。流れでじゃあオープンしてもらって。これマリンです。こちら。なんでなんでだよ。おかしいだろあれ。マリンじゃねえのかよ。